秋篠宮ご夫妻は今日茨城県を訪れ、2005年の全国植樹祭で上皇ご夫妻が植えられた樹木の手入れをされました。これに先立ちご夫妻は県の水産試験場の施設を視察し、チョウザメの水槽の前でキャビアの生産効率化に向けた養殖の技術研究について説明を聞かれました。明日は水戸市で開催される全国育樹祭の式典に出席される予定です。